それでこういうのは苦手なんだけど、話しておきたいことがあるの。スカイウォッチで育った話はもうしたかしら。私は路上で生活してたけど、一人じゃなかった。友人たちがいたの。親友よ。彼らの捜索を手伝ってほしい。ええ、私たちはただの路上の子供たちだったけど、仲良しだった。手に入るわずかなものをやりくりしてどうにか生活してた。でもある日突然みんなが消えた。食べ物を探しに出て戻ったら、ジャカもシルバースリップもソングも消えてた。何年も彼らにつながる情報を探したけどダメだった。でもついにスカイウォッチの友達から手がかりが得られたの。一緒に来てくれないかな。情報は昔なじみのブリシャからもらった。スカイウォッチの近くにいるはず。あそこから離れたことがないお人よしだから。友人たちの手がかりを得たのはずいぶん久しぶり。期待してしまうのが怖い。あまりにも久しぶりで。本当に見つけられるの？前に言ったけど、私たちは4人組だった。全員それぞれの理由があって路上で育ったの。過酷な生活だったわ。飢えた目をした汚い子供になんてみんな目もくれない。だから私たちはお互いを頼りにしてきた。深い絆で結ばれてたの。そうね、大抵の人はジャカを恐れる。彼はパフマーだから頭の悪い巨漢だと思われてる。でも私はあんなに優しい人を見たことがない。一銭にもならない時だっていつでもすごく親切なの。彼はそれに哲学的なの。いや、よく知らないわ。興味があるわけじゃないし、彼も私たちに勧めようとはしないから。ただジャカはよく瞑想するし、いつもためになる話をしてくれる。しかも決して怒らない。誰かが私やシルバースリップやソングに危害を加えようとしなければね。面白い子よ。シルバースリップと呼ばれているのは、彼女がいつも滑るようにして影から出入りするから。ナイフみたいな子ね。過去についてはあまり話してくれなかったけど、楽しい話はないと思う。シルバースリップは子供としても血の気が多かった。一番体が大きいのはジャカだけど、暴力担当は間違いなくシルバースリップよ。彼女はたった一言で大の男を震え上がらせた。おそらく生存のための技ね。ソングは私たちの中で一番いい子よ。穏やかで優しい心の支えね。みんなのまとめ役よ。彼女が自分の生まれについて話したことはないけど、いい家の出なんだと思う。礼儀作法を心得ていたし、他人に好意を抱かせる術も知っていた。役に立つ能力よ。そんなところね。私たちが見つけた時、彼女はいい服を着てたし、全体的に雰囲気が違うの。けれど路上で眠ってた時も、カビの生えたパンの耳を4人で分け合った時も、一度も文句を言わなかった。私たちと一緒にいるのが楽しいみたいで。私はいつものようにみんなの食べ物を探しに行ったの。でも基地に戻るとみんながいなくなってた。しばらくバカみたいにただ座ってた。みんな外に出て何かしてるんだろうと思って、そこで泥に争った形跡を見つけたの。わからない。いいことではないわ。それだけは言える。何ヶ月も聞き込みをして何か見聞きした人を探そうとした。彼らに何が起きたかわからないけど、音も立てずに怒ったのは確かだわ。犯人は誰にもバレたくなかったのかも。たまにね、キャラバンに雇われた時、スカイウォッチを通りかかったらこっそり抜け出して聞き込みをする程度。でも誰かが私を探してるかもと思っていつも不安だった。みんなを連れ去ったのが何者か知らないから、少し過敏になってたの。基本的には近寄らないようにしてた。
ブリシャね。彼と話して。私は後ろで見てるから、誰にも邪魔されないように。このものはお前の顔に見覚えがないが、エンバーか。彼女の元気な姿は老人の目を和ませる。たとえ落ち着きがなくてもな。彼女は小さい頃と同じように周りを見ている。いつも不安そうに。彼女の友達か。通りすがりの商人がサドリス村にある宿屋のゲートウェイでパフマーのことを話していた。余興のため戦う喧嘩屋らしい。特徴がジャカとぴったり一致していた。物腰が柔らかく、オレンジと黒の模様が入ったイヤリングを両耳に3つずつつけている。間違いない。商人の話を信じるなら、ジャカはテルバンニの奴隷になっているようだ。いつからバーデンフェルにいるのかは知らんが、スカイウォッチから誘拐されて売り飛ばされても不思議じゃない。考えるだけで心が痛む。ブリシャ、友人たちについて教えてくれてありがとう。本当に助かったわ。優しくて穏やかなジャカが闘技場にいる姿なんて想像できない。しかもサドリスモーラ、本当にテルバンニの奴隷なら奴らの喉を片っ端からかき切ってやる。私のせいだ。あの日もっと急いでたら。さあゲートウェイに向かいましょう。ジャカを追う必要がある。仕方ないでしょ。ジャカを追う必要がなければ、あの忌々しいダークエルフ奴隷商の国に自分から入っていくわけがない。できることなら連中の頭上に浮かんでる石をテルバンニの地に落としてやるわよ。ふん、やってみればいい。私はジャカを見つけたいからおとなしくするけど、テルバンニが私に触れでもしようものなら、その後のことは責任持てないわ。脳天に電撃をお見舞いしてやった方が連中のためかもしれない。あなたの種族の歴史や彼らが私に親し打ちを憎んでも、全てのダークエルフが生まれつき邪悪じゃないことぐらいわかる。あなたは本当にいい人よ。もし悪に染まってると感じてたら、一緒に旅なんてしてないもの。テルバンニの考えなんてどうでもいいわよ。私の関心はパフマーが本当にジャカなのか確かめて連れ出すことだけ。できればテルバンニのあばらに探検を差し込まずに済めばいいけど。もちろんシルバースリップだったら相手がかわいそうになるけど、ジャカは優しすぎてそういう暴力沙汰には向いてない。彼は強いけど暴力は嫌いなの。でも昔酒場の喧嘩でジャカにかなう者はいなかった。それほどでもないわ。でもよくけしかけてはいたかな。みんなが殴り合いを始めたら、シルバースリップと私は乱闘中にポケットから拝借して金を稼いだわ。楽な金儲けよ。たまに拳や皿が飛んできてあざができるけどね。どんな揉め事に巻き込まれるかな。外で掃除でもしてるジャカが見つかると思ったんだけど、期待しすぎかな。さあ中に入りましょう。ゲートウェイのもてなしはどこにも誰にも負けないぞ。何の用だ。俺はこの宿のオーナーだ。従業員じゃない。食事をしたいとか泊まりたいとかなら従業員に言え。
ああ、ジャラか。ジャカだったかな。うちの元稼ぎ頭のことだよな。もう手遅れだよ。動きが鈍くなってきたもんで、何週間か前に売ったんだ。体調が悪いとか文句も言うようになったし、頃合いだったよ。弱った喧嘩屋に金を出すやつはいない。知ってるとも。教えてやってもいいぞ。やつがまだ生きてるかは知らんがな、図体の割に肺が弱かったからな。だが無償で教えるってわけにはいかない。俺のために何かしてもらわないとな。バルビシウレニって宝石商が美しいブレスレットを売ってるんだ。妻のために手に入れてやりたいんだが、あの女は値段を下げようとしなくてな。バルビシはいつもテルナガの外で商売してる。ブレスレットを手に入れてきたら知ってることを教えようじゃないか。ブレスレット？本当に？この男の脇腹を刺して情報を得るのはあり？ダメ？そう、わかった。あれがバルビシに違いない。ああいう商人は最も価値ある品物を常に身につけるの。大丈夫、私なら全く疑われずに彼女のポケットを探れるわ。でもあなたの助けはいるけどね。あなたは嫌がるかもしれないけど楽しいわよ。嘘じゃない。昔小遣い稼ぎにソングやシルバースリップと一緒にやってたの。まずあなたを猿に変身させるわ。そしたらバルビシのところへ走って行って気をそらせるの。そこで私がブレスレットをかすめ取る。面白いでしょ。ちょっと気をそらせてくれればいいの。彼女の持ち物を適当に引っかき回して、注目を集めれば私が彼女のポケットに手を滑り込ませても誰も気づかない。完璧よ。でも呪文はいつまでも続かないから急いでやらないとダメよ。助けてくれた。これは出て行って、汚いのみだらけの獣め。ちょっとうますぎたぐらいね。かわいいお猿さんって感じだった。ブレスレットは手に入れた。思った通りの醜い代物。あの人手なしの嫁にはぴったりよ。宿屋に戻って顔面に投げつけてやりましょう。まったく、あの赤目、私たちにテルバンニの優位を思い知らせるために命令したんだわ。あなたを猿に変身させるのは楽しかったけど、今はあいつの首をねじってやることしか考えられない。その通りね。ありがとう、助かったわ。ここにいるのはジャカのためなのを忘れないようにしなきゃ。最終的に彼が見つかるならどんなことにでも耐えてみせる。それにいつかテルバンニに受けた借りを返せる時が来るはず。その時は見てなさい。また来たのか。忘れかけてたぞ。まさか頼んだブレスレットを手に入れてくれたのか。おお、すごいぞ。さては小さなお仲間がやってくれたのか。行儀の悪い猫はいい盗賊になるしな。さて、俺は約束を守る男だ。弱ったパフマーは盗賊団に売ったよ。
取引相手はパルクへ向かうと言ってた。ほら、場所に印をつけてやる。名前はブラルサー・インラトル。俺が知ってるのはそれで全部だ。もういいだろ、さっさと行け。ここよ、オシール。いつも素敵な場所に連れてきてくれるわね。オシソスの言ってることが嘘じゃなくて、ジャカが本当に病気なら急いで彼を救出しなきゃ。盗賊がなぜ病気のパフマを欲しがるのか見当もつかない。善意で彼を看病したいってわけじゃないだろうし、できる限り素早く効率よく行きたいわ。ジャカがあそこにいるなら、これ以上彼を苦しませたくない。もう十分苦しませてしまった。ついでに何人か頭をぶったたければ文句なしよ。さあ中に入りましょう。目と耳をしっかり開いていてね。ジャカはパフマーだから多分かなり目立つはずよ。とはいえ慎重にね。このチャンスを逃したくない。これだけ待ったのに彼を見失うわけにはいかないわ。ジャカを見つけたら元気が出ると思う。ただあの日もう少し早く帰っていれば、彼や他のみんなが連れ去られるのを止められたかもしれない。私が急がなかったばかりに彼はこんなに長い間苦しんできた。私がいなかったせいで。そうね、ここに座って自分を責めていたって彼のためにはならないわ。あの時彼は助けられなかったけど、今はできるはずよ。感謝するわ、本当に。さあ行きましょう。見せてやるわ。
私の魔法を喰らいなさい。この者は迷信を信じる。にかけてそれが不運をもたらす。道徳だ、愚か者のたわごとだ。ジャカよ、あそこ。まだ生きてる。ジャカ、助けに来たわ。エンバー、スカイウォッチの小さな影か。本物だよな。熱に浮かされてみた幻覚の中でさえ、今になってエンバーに会えるなんて想像もしなかった。なんということだ。元気そうだな。健康で丈夫そうだ。それに強い仲間を見つけた。ジャカは安心した。昔エンバーが我々家族の命運に一役買っていたのではないかと疑った時がある。だがその考えはすぐに消えたよ。輝く目をしたあの少女、彼女が我々に危害を加えるはずがない。彼女もちろんだ、ありがとう。この者はこんなジメジメした暗い場所で死にたくないと思っていたが、諦めてもいた。これは願ってもない事態だ。ジャカはお前についていこう。先導してくれ。ついていける。心配するな。気をつけて、ジャカ。ゆっくりね。ここを離れられるなんてな。新鮮な空気を感じる。路上育ちの鉄則よ。盗める時に盗む。はあ、新鮮な空気のおかげでもう気分がいい。恩に着る。それにエンバーも俺を見つけてくれるとはなんて賢いんだ。そういえばお前はいつも頭が良かったな。問題を解決しようとするときに瞳が燃えるように輝くのが大好きだったよ。
あっという間の出来事だった。傭兵の集団だったが、この者が知らない組織だったな。奴らは素早く襲いかかってきて俺を無力化した。その後シルバースリップとソングを狙ったんだ。だが奇妙なことが一つあった。シルバースリップの態度だ。奴らが彼女とソングを連れ去るとき、シルバースリップは恐れているように見えた。彼女は決して恐れない。本当に恐怖を感じてもそれを怒りに変えるんだ。奇妙だったよ。まるで何かを知っているようだった。傭兵の鎧についていた印をはっきりと覚えている。頭に焼き付いているんだ。だが長い間調べる自由がなかった。安全になった今、しっかり休んだ後にあの印の調査に専念できるよ。救ってくれてありがとう。お前は良き心の持ち主だ。ジャカにはわかる。エンバーだって完全に信頼しているから一緒にいるんだろう。彼女の信頼はなかなか勝ち取れない。お前は本当に特別なんだ。感謝するよ。ああ、そんな風に考えられるようになっただけでも素晴らしいよ。来る日も来る日も絶望ばかりで、先のことなど考えたくもなかった。まずここからできるだけ遠くに離れたい。また健康になってエンバーを手伝うよ。失った友達を探そう。二人が声をかけられるところを見たが、その後は暗闇だ。目が覚めたらソングの泣く声が聞こえた。それから魔法で眠らされたと思う。その効果が切れたらひどい匂いがするダークエルフの船の中にいたんだ。お前は優しいな、エンバーの友よ。エンバーに会えて自由を取り戻したと分かって安心した。ジャカは回復して、ジョーンとジョーデがこの先どんな冒険を用意しているか見届けるつもりだ。彼と話してくれてありがとう。私はきっと泣いてた。小さい頃はジャカと一緒にいれば安心だった。大人になった今でも同じ気持ち。ジャカにまた会えた。ありがとう。聞いたわ。よかった。今は勝利を喜びましょう。もう見つけるのは無理かもって諦めかけてた。希望を取り戻せたのはあなたのおかげよ。あなたがいなければ無理だった。ジャカと私が受けた恩には見合わないけど、これを受け取って。エンバー、大きくなったな。この者は強くなった姿を見られて本当に嬉しいよ。ああ、寂しかったわ。何としても探し出すと誓ったんだ。たとえ双子月が空から落ちても。ありがとう妹よ。この者を見つけ落ち着かせてくれて。次はシルバースリップとソングを探そう。